はい、どうも、みそでです、こんにちは、今、ここは津久井湖に来ていますね。テストなんでね、多分振動とかデブレとかも、ね、設定とかよろしくないと思うんですけど、まあまあ、とりあえず撮ってみたいと思います。暑いのでクーラーつけてます。風の音が入ってるかもね。しながらあんま喋れないんですよ。容量まとめないと、ね、もう見どころとかすぐ過ぎちゃいますからね。なんでまあ後で編集するかもしれない。ここはまあ津久井湖の周りですよね、この道。説明をしだしたらね、長くなりますね。まあ柳田国男がね、郷土会って言って、まあグループでこう郷、なんていうんですかね、まあ、フィールドワークですよね。まあ郷土会っていうのを組織して、まあ、その中にはものすごく有名な方がいっぱいいます。で、第何回からか、ニトビナゾンのタクでね、タクでなんかリーダーですかね、まあ、ショットランクの荷物がガサガサ言ってますけど、私は見えてるんですけどね、多分カメラに映ってないですね、津久井湖の様子がね。今最初に郷土会で、調査したのが内郷村っていうところですね。あ、このトンネルあれですよね、なんか心霊スポットとか言われてますよね。まあ何が怖いって、完全に対向車が見えないってことですよね。まあ、そういう意味では怖いですね。
村っていうのが、まあ、つくゆうにあったんですけどね。ああ、そうですよね。今、相模原市に組み込まれましたね。今っていうか、結構前か。元はね、明治初期は、つくゆ県って言われていて、まあ、そっからつくゆうに変わって、明治、土師川ですね。もうなんか間にうちにあるから内郷村らしいですよ。まあどこに行こうか決めてないんですけどもね。まああまり長いこと撮ってね、まあダメでしたってなったらちょっと寂しいんで、あまり長い時間撮りません。ちょっとくるっと回って帰ってきます。柳田国男記念館には、移築された柳田国男の生家も残されています。福崎はもち麦が特産品です。柳田国男記念館の近くにも、もち麦を使ったお店があります。もち麦麺だけでなく、もち麦ソフトクリームなんかもありますので、そこで昼食にするのもいいですね。いますね。相模川
くね、カメラにつくよく映ってないと思うんですよね。ネズミ捕りエリアよ。スピードに注意してね。
よ。あいにくですので、あまり景色は見えないかもしれないですね。私はね、嫌いじゃないんですけどね。
りいないんですけども、金曜の夜とか土曜の夜、金曜の夜の方が多かったかな、土曜の夜かな、の方が多かったかな、いっぱいいたんですけどね。あ、坂本くんですよ。見えましたかね。1号小学校の校長だった長谷川一郎は村落調査に立ち会い積極的に支援しました。後年柳田国男による第1回村落調査の失敗に関しあらゆる意見が出されており、村民の有志による支援を断つという意味においてそれを象徴するだろう。大変勉強になるのだが、柳田民族の批判という面から積極的に語られ、地域、民族研究において、その後の長谷川一郎の功績などについての意見が、霞がちなのが、残念です。いい音しますね。私の車じゃないです。道の方に行ったらね、どちらかというとライダーの方が多いですよね。というわけで帰りましょうか。ねえ、もうこれで取れてなかったらショックですからね。近年だと山折哲夫氏への新田仁氏の批判などそれというか違和感を感じる学問的ということで教師から大変勉強させてもらったが、新田氏の学問的反論はそういった意味では正しいのだろうが、この度の山折氏の意見に対してはそもそもの姿勢に違いがあると思う。それがそもそも学問的でないとするのだから、この前提の違いが教師のズレ、一読者として温度差を感じたのだろう。話がそれすぎましたね。多分ね。というわけで帰りましょうか。はい。あ、駅見たらよかった。もういい。
できないんですけどもね、月読神社に行けるんですけどねただまあ車で行かないことをお勧めしますね。帰ってこれなくなる場合があります。この先
入ったそうです。あーここからね、今でもいますね、ここ走り合いっぱい相変わらず人気ですね。
レベル3レーダー式ネズミ捕りエリアよ。スピードに注意してね。レーダー式ネズミ捕りエリア。スピードに注意してね。大丈夫。ありがたいですね。私一人だったらね、この方とずっと喋ってますからね。
相原町になるんですかね。
ていいんですよね。合ってるんですよね。できればね、帰りでね、サラシとか、あっちの方も見てみたかったんですけど、見られないとか。この付近は中近重点エリアよ。大変ですね。何匹犬散歩させてるんですかね。1、2、3、4、5、6、7匹。7匹同時に散歩させてますよ。うん、しかも自転車で。すごいですね。何もないですね。
まっすぐ行ったら16号に出るんで、てかもうここ16号ですか。あ、そうですか。あー、そうですか。そっかそっか。混んできましたね。まあ、いつものことですかね、この辺は。まあ、そろそろもう時間も時間なんで、はい、この辺で止めたいと思います。どうなってるでしょうかね、動画はね。ちゃんと撮れてればいいんですけど、この左が町田街道ですね。